スープを使ったダイエットはカロリーを抑えながらも満足感を得られるというメリットがあります。一方で気をつけるべきポイントも。今回はダイエットに役立つスープの作り方や取り方を管理栄養士の片村由美さんにお聞きしました。スープでダイエット、効果や野菜の選び方、やり方は？スープはダイエット中に大活躍してくれます。いわゆる脂肪燃焼スープダイエットのほか、具材を野菜中心、トマト、キャベツなどにしたスープ、期間を1週間や夜をスープ食にするなど、さまざまなやり方が人気となっているようです。確かにスープを使ったダイエットはカロリーを抑えながらも満足感を得られるというメリットがあります。一方で気をつけるべきポイントはあるのでしょうか？ダイエットに役立つスープの取り入れ方を紹介していきます。1週間脂肪燃焼スープダイエットの有効性は？まずはじめにスープダイエットの代表格である1週間脂肪燃焼スープダイエットについて分析します。この脂肪燃焼スープは心臓などの外科手術の際に体重を落とす必要がある人のための食事だったものがダイエット方法として流行したと言われています。その真偽は不明ですが、病院でも勧められていると聞くと安心感がありますよね。1週間脂肪燃焼スープダイエットは野菜がたっぷり入ったスープを軸として7日間のスケジュールに沿って決められたものを食べていきます。スープのレシピは次の通りです。材料、キャベツ1/2個、玉ねぎ3/2個、ピーマン1/1個、セロリ1/2から1本、チキンスープの素1個、ホールトマト1缶。作り方、1、野菜を一口大にそれぞれ切る。2、大きな鍋に1の野菜とチキンスープの素、ホールトマトを入れ、水をひたひたにしたところで10分程度火にかけて、あとは好みに応じて野菜が柔らかくなるまで煮る。長時間煮込む場合は途中で減った水を足してください。3、最後に塩、胡椒、好みに応じてカレーパウダー、チリソースなどで味付けをする。スープは好きな時に好きなだけ飲んでも良いということなので、このレシピの分量は何日分と決まっているわけではありません。また、脂肪燃焼スープを取り入れた1週間のスケジュールは、スーププラス果物、スーププラス牛肉というように、日によって指定の食品が変わります。スープだけを食べ続けるというわけではなく、他の食品も取りながらダイエットができるというのは安心ですよね。このように脂肪燃焼スープダイエットにはしっかりとしたメソッドはあるのですが、どうして順番が決まっているのか、どうやって量を決めたのかなど根拠については書かれていません。まずカロリー面から見ていきましょう。脂肪燃焼スープの1食分のカロリーは80から100キロカロリーで、通常の食事よりも低く抑えることができます。前述の果実や牛肉のような他の食品を組み合わせたとしても内容的には低カロリーになるはずです。またビタミンやミネラルをしっかり摂ることができるので、スープには代謝を良くするという役目もあります。このようなことから脂肪燃焼スープダイエットで痩せられる理由は次のようなものが考えられます。1日の総摂取カロリーを抑えられる。代謝に必要なビタミンやミネラルを摂取できる。便通を整える食物繊維が摂れる。脂肪燃焼スープダイエットは栄養バランスが偏るというデメリットもありますが、その分良い面もあるので完全には否定できません。体をリセットするという意味を含めて7日間という期間を守れば、安全性を保ちながら効果を得られる可能性はあるでしょう。他の野菜スープも飲み続ければ痩せられる？ルールが複雑な脂肪燃焼スープダイエットでなくても、前述の痩せる理由やメリットをカバーできる他の野菜スープを使っても同じような効果を得て痩せることができるのではないかとも思います。他の野菜スープにも共通するスープ自体のメリットを挙げます。
野菜スープでダイエットするメリット。胃腸にたまるので満足感が得られる。水溶性ビタミンを摂取できる。煮ることで野菜の量、深さが減るので生より食べやすい。体を温めてくれるので代謝が上がる。野菜スープにはこのようなメリットがあります。しかも一度にたくさん作って冷凍、冷蔵をすることで作り置きできるので、自炊を毎日続けるのは大変という人も継続しやすい点でもおすすめです。どんな時に野菜スープを飲めばいい？ダイエット中の野菜スープの上手な取り入れ方としておすすめのタイミングは次の4つです。食べ過ぎた日の翌日、帰宅が遅れて夕食が遅くなった時、野菜不足の時、間食代わりに。野菜スープのカロリーは普通の食事よりも低めです。それでいて満足感を得やすい。不足しがちな栄養素を摂取しやすいというのがスープのメリットです。食べ過ぎ、飲み過ぎが続いている時、食事のバランスが乱れている時など、カロリーを抑える、野菜をたくさん摂るという目的で取り入れてみるといいでしょう。ダイエットの理論から言うと、消費エネルギーよりも摂取カロリーを抑えることができれば痩せられるので、低カロリーのスープのみの生活をしていれば痩せられます。しかしこのやり方では健康的とは言えませんので、食事全体のバランスとカロリーを整えた上で上手に取り入れていきましょう。ダイエットに効果的な野菜スープの作り方、取り方。野菜はいろいろな種類を合わせて 100g 程度使う。1日の野菜の摂取目安量は 350g です。これを3食で割ると約 120g となるので、他のおかずとのバランスを見て1食分に適した量を決めましょう。またいろいろな種類の野菜を使うと栄養バランスが良くなります。単色野菜、緑黄色野菜、キノコ類と数種類を組み合わせたスープを作りましょう。食事の時はスープから食べる。ベジファーストという言葉があるように、健康のためには野菜から摂ると良いとされています。食物繊維には血糖値の上昇抑制や脂質の吸収抑制効果といったダイエットに嬉しい効果があります。また胃腸に水分がたまることで満足感が増して食べ過ぎ防止にもつながります。味付けを薄めに。塩分を摂りすぎると体が水分をため込んでむくみやすくなります。ダイエット中はカロリーばかり気にしがちですが、塩分量にも目を向けてみましょう。味付けを薄めにするのが基本ですが、どうしても味気ないという方は味はそのままで量を減らすという方法もあります。スープにはたくさんのメリットがあるので、必ずしも脂肪燃焼スープのメソッドにのっとる必要はありません。他の野菜スープを使って同じようなルールを実行した場合にも同じ結果が得られると思います。カロリーを調整したいとき、野菜不足を解消したいときなど、様々な場面で手軽に野菜スープを役立ててみてくださいね。